誰も伝えてない。だとしたらさ、この位置についてこの手を上げるんだ。もうちょっとこれ出るべきだよ。で、ボール触れるやん、プレッシャーがあるやん。そうすると球中に入らんし、でも1対1しても抜かれんし、多分もっとボール取れると思う。さっき1本取れたけど、多分もっと取れる。だって、1歩前でこれだけ前でいるだけでスタートが早くなるから、もうちょっと前でいい。
手をさん。おい、切り替え